さん今日ゼロ優しいおじさんがくれました。釣り人のおじさんからもらいました。黒鯛をいただきました。知ってないっすよ。でこれをただいまから13代目亀田亀吉さんに調理をしてもらうということで、じゃあこいつを亀田亀吉さんに渡しますので食べるぞ。よし。一品目、黒鯛の刺身いただきます。亀吉さんいただきます。いただきまそしてさっきまでこのふなちゃんじゃねえたいちゃんが生きてたやつをちょっといただくんで、うまい。うまい。いただきます。プリップリじゃないですかこれ。めちゃくちゃうまい。やっぱ釣ったかいやりましたね。うまい。いや釣ってないんだけど、これ誰釣った？おじさんがくれたんおじさんが釣ったやつね。はい、ありがとうございます。黒鯛ムニエルいただきます。いただきます。うまい。プリップリ感があ、この食レポ感取れないんですけどね。どうした？ほぐしたとか。いや絶対うまいでしょこれ。やばいでしょ。だってこれもうプリップリじゃないですか。いやーこれはやばいっすよ本当に。うまくうない？まいっすね。うまいっしょ。カメさんうまいです。あざます亀さん。3品目、アイカーポン酢いただきまーす。うまい。あーうまい。4品目4品目。出がらしです。アラを煮た出がらしどう食いましょう。煮物ポン酢でいきましょう。煮物ですか？茹で物です。茹で物。辛みの部分ははい油が乗ってるんで、ポン酢でちょうどいいです。おー、なるほど。4品目、アラアラです。うわちうまい。アラうまいですね。アラはうまいけど、はい、じゃあ5品目。ちょっと待って、俺まだこれ食ってねえ。あちゃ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 。うまいこれ。はい、いただきます。これが本来捨てるところですか？あ、どうも。これは何ですかね？釜焼きです。あ、これ釜焼きだって。いや、うまいでしょこれどう考えたってな。5品目。5品目、ついに。釜焼きいただきます。うまい。まだ食う前からだってもう見た目うまかったじゃない。まあ間違いない。じゃあいただかせていただきます。もうここまでプリプリだからね。6品目、黒鯛のカルパッチョピンクペッパーソイ。いただきまーす。いただきます。うまい。黒鯛の煮物いただきます。いただきます。わー、最高ね。こちらの味の染みたやつからいただきます。白米欲しくなるなこれな。これ白米ですね。うまっ。ポイントは蜂蜜。あー、おー、うまい。これ猫舌なんなんですか？ちょいちょい出る。ちょいちょい出てますよね。猫舌なの。そんな風しなくていいでしょ。8品目、大ちゃんくんいただきます。よし、いただきます。まああ、いらない。トッピングで西洋わさびがね。はい。これ知ってます？西洋わさび嗅いでください。いい香りするんですよ。いただきます。いただきます。あー、このお茶の香りがまたたまんない。うまいっす。お茶入れてないですね。お茶じゃない。だし。だしか。
るほどな。締めありがとうございます。ごちそうさまでした。どうも完食いたしました。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。もう調理していただいた方にも、もらった方にもありがたく完食しました。どうでした、ブイさん、今日釣りやってみて。いやまずやっぱ釣りは大変だったけれども、はいこうやって命をやっぱいただくということは、大変貴重な体験です。やっぱりこう生きてたものをさばいて食べたっていうのはやっぱり今回初めてなので、やっぱり食べ物のありがたさっていうか、普段はやっぱりねさばいたりしないからそうですね。ね。ね、まあこの釣りはちょっと今後もやっていきますよね。はい、やそうってですね。ちょっとぜひ一匹でも釣りたい。今日は釣れなかったけれども、こうやって美味しいお魚にね、そうですね。もう本当個人的にはこんなに8品も食べれると思わなかったんでね。正直結構なボリュームが。もう本当これ釣ってないですからね。もらい物ですからね。ありがとうございます。ありがとうございます、本当に。また次回もよろしくお願いします。はい。それではじゃあ。